ああ、落としたよね。落とした見つけた。すごい良かったけど、ダメかもしれないです。確かに事件がこういうことあるやっぱある。じゃあ皆さん気をつけてください。やっぱあるよ、こういうこと。これすごいね。まだでnakita naでかい。やったー。あと少しでバレそうだったこれ。でかいもん取ってる。2匹です。今日はいいですね。やったやった。お母さんにするんだよ、これ。お母さん持って帰って天ぷらにして。1日か2日寝かせなきゃダメなんだっけ？そうだ、なんだっけ、前お母さんとおばあちゃんわざわざそこのあるところで食いに行ったのよ、ナマスの。食べらなかった私が食べらなかった。臭くて？道路臭いのよだろうね。では2人食べちゃった。私食べなかった。あの2人は胃袋頑丈だから。わざわざそこで行ってきたから、なんだっけ、そのために行ってきたから。でも美味しいって言われた。朝食えない。もう分かったんじゃない。
マジマジ本当に詳細取ってるね、取ってるおっとっとっと早く酒飲めないんだねあれああ、曲がってたもんな。曲がってすごいね。これだ。ちょっとこれ誰だ。曲がっちゃう。バスだ。うわ、出てくる。なんで？本当だ。なんで？あれじゃないの？ね、カメラ事件。だって、あ、カメラで。やばいやばい。エバーグリーンのエビハラさんが近くにいるよ。どうする？やばくない？ちょっと。わお、近い。本当だ。違う。どう？誰？ハルさんじゃなさそう。違う。じゃない？違う人。言ってね、間違った顔も。誰でもいい。誰でもいいじゃなくて、もう近いだから、エビハルさんだったら、すごくない？どうも、見てみね。違うの人？くれた。はい。わあ、すごい。sulit tunarin完璧に違うね。違う、下がってます。色が似たり寄ったりなんだよね。でも釣れっからね。釣れた。やっぱ違う。
違う。違う。こんな、こんなに、こんなに私の身長。ねえ、ハートがピクピク。緊張してる。絶対頑張って挨拶するね。違うか。すごいそこそれるな。ちょっと先行くね。やっぱ違う。違う。違う。ブと同じだ。黄色と。こんにちは。こんにちは。こんにちは。残念でした。指原さんじゃなかった。今勝つだ。今勝つ。今勝つ。今勝つです。残念だった。今勝つだ。測ってる。ちゃんと測って。これは何？見てるか。お、すごいでかい。ない。 40ない。 40。40。でもね、太ってる。やっつ。40。イエーイ。はい。はい。はい、なんで私、ひどい。いいかな。イエーイ。すっげえ、すごいこと今日。わな、だってね、今、それバス3匹でしょ、で、ナマズ2匹。ナマズ2匹。やったー。すげえ、いいことだよ。
カメラ落としたけど40以上が釣れない。マジすげえ、すげえ、超すごい。ドライビーバー。またビーバー、ドライビーバー。これなくしたらね、知らない。